くしゃみかわよ。リオナのくしゃみは終わってるもんな。くしゃみだけは勝ってる自信あるわ。でもそれが可愛いよ、リオナは。もう今度至近距離でぶっ放しますから、ね。嫌すぎる。言葉のチョイスマジ好きすぎる。終わってる。いつも爆笑させる。終わってる。嬉しすぎる、おもろいから。全然。